姉さん、今から外出、どこへ行くつもりなんだ？悪いことをしているわけでもないのに、どうしてためらわないといけないの？ええ、ちょっと海賊船まで。心配しなくても大丈夫よ。私は規則に守られているんだから、海賊に危害を加えられることはないわ。何かあったらどうするつもりだよ。海賊の船だろ。悪人たちの巣窟じゃないか。とてもじゃないけど信用できない。大体姉さんがそんなところに行く理由がわからない。まさか弱みを握られているとか。弱みなんて握られていないわよ。私がフックに会いに行く理由は、オルゴールを聞くためだけに海賊船に通っているなんて理解してもらえるかしら。説明できないことを理由にしたくないわ。何かジョンが納得してくれそうな理由を言わないと。姉さん、もし海賊に脅されているのなら僕に正直に言ってほしい。え？いやね、脅されてなんてないわよ。私が海賊船に行くのは、そう、審査の一環よ。彼らを知ることでコンテスト成功へのきっかけになるかもしれないわ。大丈夫、フックは私に手は出せないし、そんなに危険なことじゃないわ。審査の一環？なんだか怪しいな。お菓子コンテストなのに出品者と仲良くなる必要なんてないだろう。さすがに無理があったかしら。それにね、海賊と仲良くなって船を手に入れたいの。船？そうか、ネバーランドは島だからな。船があれば元の世界に戻る手段を見つけやすいかもしれない。やっぱり姉さんはよく考えている。それなら納得だ。そうでしょ。だけど姉さんが一人で行く必要はないんじゃないか。海賊船には僕とマイケルで行けばいい。あなたたちだけに任せておくなんてできないわ。姉さんがどうしても海賊船に行くというのなら僕も一緒に行くよ。いくら安全だと言われても僕にはそう思えない。心配性ね、ジョンは。私なら大丈夫だって言ってるじゃない。海賊船に女性一人で行くなんてどう考えても危険だよ。いくらフックが参加者だからといってもあいつは凶暴で悪党だ。私は女だから逆に安心な面もあると思うわ。海賊船に行ったら危険なのはあなたの方かもしれないわよ。海賊ってほら、常に危険と隣り合わせでしょ。不慮の事故とかでよく欠員が出てしまうみたい。だからそんな危ないところには行かない方が。女は船の乗組員になれないの。でもジョンみたいに若い男性だとスカウトされてしまうかも。とっさに考えて嘘だけど、さすがにこれは苦しい。意外と聞いているみたい。あんな暑苦しそうな奴らの仲間になるなんて絶対にごめんだ。僕は体育会系とはほど遠いのに。
ああいう暑苦しいのは無理だ。生理的に受け付けない。ああでもああいう輩は人の言うことを聞きやしない。クラブの勧誘なんかでゴリゴリだっていうのに。いい？あなたは海賊船には来てはダメよ。危害は加えられないとはいえ、海賊の仲間入りは嫌でしょ。じゃあ僕はやめておくよ。姉さんは本当に大丈夫なの？女の乗組員って不潔なんですって。レリーフなんかでは女性のモチーフが多いけど、実際には乗せたくないみたいよ。ああそれは聞いたことがある。なるほど。ごめんねジョン。私に危害を加えたら自分たちのボスが消えちゃうんですものね。今日もオルゴールを聞いてすぐに帰るだけだわ。他に用なんてないもの。これはまた間の悪い時に来ちまったな。あいにくだが今日は取り込み中なんだ。出直してくれ。取り込み中って何をしているの？海賊がやるべきことをやっているだけだ。今部外者に立ち入られるわけにはいかねえ。海賊がやるべきこと？それはつまり悪事の相談をしているということかしら。私は無関係だけど、すぐそこで悪事が行われているかもしれないのに見て見ぬふりというわけにはいかないわよね。ねえ、私を部屋の中に入れてちょうだい。ダメだ。お頭にことが終わるまでは中に誰も入れるなと言われている。諦めて帰りな。何を話しているのか聞くだけよ。中に入るんじゃなくて少しドアを開けるだけでもいいわ。自分や家族の身を守ることが第一だけど、私が無視したせいで被害者が出るなんて寝覚めが悪いもの。中で何をやっているの？中で話し合いをしているわけじゃないのね。誰かが部屋の中で暴力を振るわれているの？単なる暴力と一緒にするな。これは制裁だ。お頭の命令を失敗した奴が当然の罰を受けているだけのことだ。制裁って仲間に暴力を振るっているの？やっぱり海賊なんてろくなものじゃないわ。私なんて無力なのかしら。おいジュークス、もしこのお嬢さんが来たら早々に帰ってもらえと言っただろう。すいません、帰るように言ったんですけど、こ
ここから離れねえって言うから、審査員をどう扱えばいいのか俺も困っていたんです。危害さえ加えなければ規則違反にはならねえって言っただろ。飴細工じゃねえんだから普通に扱えばいいんだ。さてお嬢さん、ここで待っていても今日はお頭の機嫌が最高潮に悪い。あんな状態じゃとてもオルゴールなんざ聞かせてもらえねえと思うぜ。オルゴールはいいわ、今日は私も落ち着いて聞けそうにないもの。中では制裁、暴力的なことが行われているのよね。どうしてそんなことをするの？規則を破った者に制裁は必要だ。そうじゃねえと組織なんてものが成り立つわけがねえだろ。だからって暴力で解決しようとするなんて。俺たちは海賊だぜ。力が物を言う世界だと分かっていてここにいる。部外者のあんたが口出すことは何もねえ。するなんて。大丈夫？大丈夫なわけあるかよ。本当はこうして欲しかったぐらいだぜ。殺して欲しかったって。私が部外者とはいえ、こんな現場を見て黙っていることなんかできないわよ。フック、部屋に入ってもいいかしら？来ていたのか。ダメだ、入るな。俺は機嫌が悪い。今日はもう誰とも会いたくねえ。オルゴールが聞きたきゃ明日出直してこい。じゃあここから一方的でいいわ。あなたに言いたいことがあるの。どんな失敗をしたか知らないけど、暴力で人を罰するなんて反対よ。部外者が俺たちのやり方に口を出すな。ええ、そうね。確かに私は部外者よ。でもこんなひどいことを目の当たりにして放っておくことなんてできないわ。バカらしい。俺に説教でもする気か？だったら聞くが、制裁をなくしてあんたは俺にどうすることを求める気だ？罰の種類にもいろいろあるでしょ。叱責だけで解決しないのなら反省文を書かせたり、掃除や無償奉仕や。あんた俺たちを舐めてんのか？そんな甘い罰でこの船の誰が納得するんだ。もっとマシな妥協案か代替案を持ってくるんだな。納得していないのはあなたでしょ。力で言うことを聞かせるなんて、それでも組織のトップなの？トップなら部下を大事にするべきよ。こんな悪習は改めなさい。何も知らねえやつが勝手な理想を押し付けるんじゃねえ。俺たちには俺たちのやり方がある。規則は何があっても守らねえといけねえ。仲良しごっこをやっているわけじゃねえんだ。それなりの罰則は必要なんだよ。規則を守れなければどうなるかぐらいみんな知っている。そういう覚悟もねえやつはこの船には一人もいねえんだ。
人はあなたの命令を失敗しただけでしょ。わざと規則違反をしたわけじゃないのに制裁だなんて。そこまで何とかしたいというのなら俺と取引をしねえか。あんたが俺の出す条件を飲めばお望み通り制裁方法を変えてやってもいい。取引？顔色が悪い。条件って何？あんたが知っているパンの情報を俺に流せ。どんな些細なことでもいい、全部だ。起床時間、就寝時間、食事の時間、今一番興味のあることは何か。あんたなら俺が知らないような情報の一つや二つ持ってんだろ。知っていてもそんな情報を流すわけがないでしょ。プライバシーの侵害じゃない。何を怒ってやる。俺は取引をしてやると言っているんだ。嫌ならこの話はここまでになる。もし私がピーターの情報を流せば、あなたはその情報を使ってピーターやピーターの子分たちに危害を加えようとするでしょ。当たり前じゃねえか。仕入れた情報を有効利用しなくてどうする。パンの仲間はパンを殺した後でじっくり殺してやるさ。だったら絶対に教えることはできないわ。あなたの頭には暴力的なことしかないのね、最低。あんたこそ俺を何だと思っている。審査員でなければ俺にそんな口を叩いた時点で殺されていることを理解してんのか。情報なんてなくてもパンの弱点になりそうなことなら分かってんだ。あの野郎が他人に興味を持ったところを見るのはあんたが初めてだからな。こんな口やかましい女のどこが気に入ったんだか知らねえが、あんたの利用価値は十分ありそうだ。参加者同士での殺し合いは審査員に対する規則と違って参加者同士は単体での殺し合いを禁止されているだけだ。手下どもに殺させれば俺の手は汚れねえ。規則は守られる。こんなことを言っているけど、この男は私を力ずくでどうこうする気なんてない。怖がったら私の負けだわ。恐怖に負けて正しいことを正しいと言えなくなるなんて嫌。見上げたもんだな。俺が睨みつけても全く目をそらさねえとは。それどころかそこまで肉々しげに睨み返してくる女は珍しい。もう一度言う。今日は帰れ。このまま煩わしいことごちゃごちゃ抜かしているとうっかり規則を忘れて殺してしまいそうだ。
出て行けと言っただろう。俺のそばに寄るな、このバカどり。ちょっと、ジュエルはあなたのペットでしょ。動物を投げるなんて。悪いがここまでだ。あんまりお頭を怒らせるんじゃねえ。今日は冗談抜きだ。審査員とはいえ本気で殺されるぞ。そうなったら俺たちも困る。状態のお頭相手に投げられるだけで済んでよかったと思え。私は誰に話しかけようかしら。ひどいわ、あんな暴力的な人だったなんて。あんな人がボスだなんて、あなたたちも大変ね。とんでもねえ、俺たちにはもったいねえほどの人だぜ。お頭は義理がたくて懐が広くて頼りになる人だからな。ベタ褒めだけど、あれのどこが懐の広い人よ。ジュエルを投げつけたり、失敗した人を死ぬほど痛めつけるなんて心が狭いにも程があるわ。お頭の名誉のために言っておくが、今回の制裁は本人が望んだことだ。普通なら多少の失敗であそこまで痛めつけられるようなことはしねえ。だが、あいつは自責の念が強すぎて自決する恐れがあったのさ。え？傷ができるような罰を与えられた方が安心できる人間もいる。あいつはまだ納得してなかったようだが。そんな、なんて紛らわしい。そんなこと言ってもあんたみたいなお嬢さんには理解できねえかもしれねえけどな。お頭を悪く言うことだけはやめろ。お頭は自分が大変な日だってのに、奴も罰を受けたいという申し出を聞き入れたんだ。あの人は俺たちのことを一番に思ってくれている最高のお頭だぜ。大変な日って？それは部外者のあんたに話す義理はねえことだ。でもいちいち部外者部外者と言われると疎外感を感じるわ。どこか痛めているの？そういえば顔色が悪かったような気がするわ。静かにしろ、ジュエル。お頭に殺されてるのか。あんた、暴力は嫌だと言っていたが、パンがお頭に対して何をしたか知っているのか。昔、戦って手を切り落としたということは知っているわ。それだけじゃねえ。奴は切り離した手をお頭の目の前で大笑いしながら時計ワニに食わせたんだ。笑いながら、きっといたずらをするような感覚でそんなことしたんだわ。ピーターならやりかねないと思えてしまう。あの光景は俺も思い出すたびに腹渡が煮えくり返りそうになる。俺たちがもっと強ければお頭をあんな目に遭わせずに済んだはずなんだ。それは確かにピーターが悪いかもしれないけど、でもやっぱり争いは良くないわ。だったらお頭に我慢しろという気か。あれ以来時計ワニはお頭の味を占めて残りの肉を食おうと執拗に追いかけてくる。恐怖の象徴と言われた人がただのワニ相手に怯えることになった。あの人のプライドはパンのクソ野郎のせいでボロボロにされたままだ。お頭の名誉は俺たちの名誉でもある。
しらが名誉を取り返すためにパンを殺すというのなら、俺たちの志は同じだ。俺たちは海賊で汚えこともやるが、行動には誇りがある。それを分かってくれ。私が分かったところで仕方がないじゃない。私はあなたたちの仲間というわけでもないんだし。あんたのことをお頭は気に入ってるみてえだから言っておきたかったんだ。あれのどこが気に入ってる人の態度よ。私のことを殺す殺すって脅してばかりじゃない。あんた脅しても脅しても平気な顔しているじゃねえか。お頭は気の強い女が好きだからな。これに懲りずにまた来いよ。あんたと話している時のお頭はすごく楽しそうだ。海賊に気に入られても嬉しくないわ。フックが私を気に入っている、そんなの嘘だわ。だけどフックが私を気に入っている、もしそれが本当なら、今日のフックは暴力的すぎて嫌いだけどね。そうそう、船が欲しいんだけど、フックに頼めばもらえると思う？小さいやつならお頭を通さねえでも俺の権限で貸してやってもいいが、だがあんたが使うのはやめておいた方がいいと思うぜ。もしかして操縦が難しいの？俺たちの船に乗っていたら海軍はもちろんだが、他の海賊連中に攻撃されるぜ。その可能性については考えてなかった。船を借りることは諦めるわ。その方がいい。あんたが船を貸したことが原因で死んじまったらお頭に怒られる。どこか行きたいところがあるならその都度船を出してやるよ。ありがとう。その時が来たらありがたく借りさせてもらうわね。やっぱり暴力を肯定することなんてできない。どうして今日あんなに不機嫌だったのかしら。ジュエルが気になることを言っていたけど、まあムカつくうるさい鳥だけど、あのけたたましい鳴き声を毎日聞いていればイライラもするか。